スーパーやコンビニなど至るところで目にする山崎製パン。豊富な種類のパンをはじめ、洋菓子や和菓子など様々な商品を取り扱っている。そんな山崎製パンは、天災や立ち往生などで困っている場所に駆けつけて、パンを配っているのを皆さんはご存知だろうか。そう、まさにリアルアンパンマンのような人助けをしているのだ。今回はそんな山崎製パンの活躍ぶりを見ていこう。画像、災害が起きたぞ、山崎製パン。ガタ、山崎、うおー。かっこいい。これは世界のパン。大雪の時もトラック内にあるパンを配ってくれたわ、サンキューやで。リアルアンパンマンこと山崎パン。昭和地区の避難所に早速、山崎製パン様からそっと差し入れが届きました。なんという会社なのでしょう。本当に感謝しかありません。山崎パンのドライバーさん、大雪の福井県あわら島枝に付近で今回も神対応してくれた模様。現地の人は大助かり、さぞかし喜んだことでしょう。ありがとう山崎パン。ツイッターで感謝をしているのは、西日本豪雨の際に甚大な被害を出した岡山県総社市の市長さんや、大雪で立ち往生した福井県あわら市の道路に居合わせていた人たち。人々が困っているや否や即座に駆けつけてくれる山崎製パンへの感謝は、SNS をはじめ様々なところから届いている。沖縄で山崎パンが見れるとは、普段は入荷しない。また時には、山崎製パンが販売されていない地域でさえも届けてしまうほどの柔軟性を兼ね備えている。沖縄県では普段山崎製パンは入荷されないものの、台風シーズンになると緊急入荷される。天災や立ち往生などの緊急事態ではなくても、臨機応変に対応もしてくれるのも現地の人からしてみれば大助かりだろう。パン来たら、そう嬉しいやろな、頑張れ。山崎製パンのパンは他のメーカーより数日長持ちするから災害向けやね。これなんで？マジで無菌だから腐らんらしいって聞いたことある。パ山崎よ。かっこいい、ワイもこういうパンになりたい。フジパンは？走れ走れ、イスズのトラック。こういうの企業になりたい。感動した、山崎フークレー買ってくるわ。サンキュー春のパン祭り。でもコオロギ食推進してたよね。バイトも食べ放題。なおパンの制作環境は？世界よ、これが日本のパンだ。地元の山崎ショップがいつの間にか潰れてた。頑張れ。マジかよ山崎パン買うわ。人々を助けたい一心で、臨機応変に柔軟な対応を見せる山崎製パン。こうした対応は企業としてもそうだが、人としてその行動力を見習いたいものだ。さて次は、そんな山崎製パンとフジパンがとてつもない行動力で、あっという間に被災地にパンを届けたという話題をご覧いただこう。山崎パンとフジパン最速でパンを被災地に届けてしまう。岸田より早い。よくわからんけど自衛隊じゃないのこれ。山崎がトラックつけて自衛隊が下ろしてる。倉庫のようなところで大量のパンを下ろしているのは自衛隊員たち。被災地に運ばれてきたのは、どうやら大量の山崎製パンのパンのようだ。また山崎製パンだけでなく、フジパンも社会貢献活動として被災地にパンを届けている。2024年元旦に起きた能登半島地震の際にも、パンの製造を増やしてより多くのパンを被災地に送っている。岸田の指示だよ、さすがだわ。岸田は中止しかしてない上に海外からの支援を断り、羽田を使えなくした。今下手に言っても混乱するからだろ。パン支給税待ったなし。山崎の経営者の思考だぞ最大の広告。山崎のトラックが来れるぐらい道路復旧したならもう支援物資とかいらんな。ボランティアは募集していません。道路が塞がるので個人では来ないでって言われている中で、3日の午前中にすでにセズマユーが現地に乗り込んでみたい奴は現地に出向いてボランティアしろや、決定X に書き込んでた。これ末端の配達先が閉まっててダブついた分だったりしない？お前モテないだろ。でもこれって企業の宣伝目的でしょ？やる偽善の中でも相当立ち悪いと思うんだが。偽善で人の命が救えるなら上等じゃん。山崎パンは、災害で配送不能になった場合の罪には無料で提供して良いことになっている。パン配るのは別に構わん、好きにしたらいい。だけどせめてトラックの企業名は隠せよ。明らかにニュースやワイドショーに映ることが目的じゃん。歪んだ見方するんだな君は。それで誰が損するの？もしこの先被災者側になってもお前は山崎パン食うなよ絶対に。ツイッターで常に何かに怒ってそう。これは隠しとけばいいのね。匿名で山崎パン大量に持っていけばええんか？何が問題なの？お前に何か不都合でもあるの？大丈夫か君？深呼吸して落ち着けよ。こいつガチだわ。山崎パンって被災地域にパン送っとけば助けになると思ってそう。大手のロゴの方が安心するだろ。偽造すれば権利問題なるし。真っ赤じゃないか君。それで誰かが何か不利益を被ったか？53の人気に嫉妬。先ほどから不謹慎な発言ばかりを繰り返している人もいるようだが、スレミンたちがしっかりと対処してくれているため、こちらからはあえて何も言わないでおこう。さすが強いな。
自衛隊は総理大臣の認可がなければ動けないのでは。自衛隊員力を合わせてみんなでパンを下ろしてるからな。これとかひどくね。こんな垂れ幕をあらかじめ宣伝用に大量に用意してあったってことだし。運送用なら垂れ幕みんな持ってるぞ。車間距離が短すぎる。搬送の待機列だと思うよ。やっぱりこういう時もレーズンパンは外れ扱いされるの？山崎パンって前もこんなようなことやってなかったか。雪で立ち往生した時パン配ったりはしてたな。阪神大震災の時もやってる。というか災害時はいつも救援物資を送ってる。池田パン頑張れ。いい宣伝になるし、被災地は食料を確保できてウィンウィンじゃない。まあ助かる人がいるならいいんじゃないか。災害の時に助けてもらったから山崎パンが好きですみたいな人なんていないだろうし。実際被害受けた時にこれだけしてもらったら平時でも買うようになるわ。腹減らしてる時に丸ごとバナナとかもらえたら泣いちゃう。温度管理難しいからないだろうけど。山崎は何があると毎回最速レベルで持ってくから評価してるよ。大災害じゃなくても出動してるし。雪で立ち往生の時とか目的地行くの諦めて配るとかよくあるよな。目的地行くの？わざわざツッコミありがとう。というのはさておき、彼らが好印象なのは有事の際にだけ駆けつけるのではなく、常日頃から生活に寄り添ってくれている心強さと気遣いもあるからだろう。宣伝だのなんだのイチャモンつける奴がいるが、千羽するよりは千倍マシだろ。つまりミリオンするなら。肉まん持って行ってレンジがない。このまま食うしか、もさもさってなってたら悲しい。ネオバターロールにスナックサンド、フジパン肌は頑張れフジパン、山崎も偉い。熊本県では今でもウーマンラッシュアワーが大人気だっていうし、誰も損しないんだからいいじゃない。アレルギー対策までし始めたらもう誰も叩く隙がなくなっちゃうな。仮に宣伝目的だとして何が立ち悪いのかがわからん。自衛隊パンを下ろすのに何人使ってるんだよ。トラックをもっと奥に止めれば3人ぐらいでできるだろ。自衛隊の人なら3人いれば4トン虎の荷下ろしくらいあっという間にできそうだが、えげつない物量来たら。味の素はお粥届けないのかな。パンよりお粥の方が良いと思うけど。お湯とか地味に手間、食い終えてもゴミが包装だけ、パンの方がいい。スピード感を持って中止した甲斐があった。大企業がこれだけのレスポンスで配給できる仕組み作りしてることはとても立派だと思うけどな。それは社員や従業員の犠牲のもとにできてることだから。フジパンと何気に敷島も協力してるのに山崎ばっか目立ってんのは2社がかわいそうとは思うわ。昔から雪の時に山崎がパンを配ったとかよくやってるから、その印象が強くて他のメーカーが目立たないのかもな。敷島は展開してる地域が少なくて、その2つと比べると若干知名度が低いから。パスコは今こそコオロギパンを配るべきぜね。山崎のランチパックとフジパンのスナックサンドでどっちが美味しかったかアンケートとかやってほしい。下手な CM より効果的。不祥事だろうが災害だろうがうまく使えば良い宣伝になる。俺推しパンのパスコがない。敷島のブランドがパスコやぞ。マジかよ、パスコはパスコかと思ってた。もちろん届けに行ったよ。元旦に起きた能登半島地震でも、フジパンだけでなく山崎製パン、そして敷島製パンも対応している。何でも元旦から一夜明けた2日早朝に国から連絡が入り、緊急対応をしているのだという。工場をフル稼働させ、一人でも多くの人にパンやおにぎり、飲み物などが届くようにと精一杯努力しているのがよく伝わってくる。非常食用に冷めててもうまい、食ったらギンギンになるハイカロリーのレトルトのおかゆってなんでないの？年商山崎5200億円、フジパン320億円。ググったら山崎圧倒的はその通りだが、数字はだいぶ違うのが出てきたぞ。俺のは数年前で止まってた。すまんな。ググった先で出てきた数字を改めて記載しておくと、2021から2022年度の売上として山崎製パンが第1位で9805億円、次いでフジパングループ本社が2689億円となっている。そんな山崎も食パンだけは長熟に勝てない。わかる、パスコより圧倒的山崎。蒸しパン系はフジパン肌が、食パンだけは長熟一択だわ。本仕込みの4枚入りは至高。もっと頑張れ日清食品。腐るなら届けてみよう。ホットドッグ、たとえ年末年始など特別な時期であっても、人々のために全力を尽くしてくれる山崎製パンをはじめとした大手企業。彼らの献身的な行いには被災地をはじめ、多くの人たちが感謝をしているに違いない。そんな彼らをこれからもずっと応援していきたいものだ。さて次は、能登半島地震における山崎製パンの活動ぶりを改めて見ていこう。山崎パン、能登半島地震の被災地に救援物資を発送。石川県と自衛隊と山崎が手を組んでる。なかなかの数さばいてるな。国などからの緊急物資を皆さんの元へ一刻も早くお届けできるよう、産業展示館で発送作業を進めています。自衛隊の皆さんご協力ありがとうございます。個人からの義援物資は受け入れ体制の準備中です。準備でき次第県ホームページなどでご案内いたします。ようやっとる。
3.11 の時はお世話になりましたんご。山崎製パンが石川県と自衛隊と協力している様子が、石川県の公式アカウントから発信されている。スレミンの中には東北大震災の際にお世話になった人もいるようで、どれだけ年月が経とうとも人々からの感謝の念が絶えないようだ。言うほど被災地でパン食いたいかという話もある。米が多すぎてパンが不足するとは聞いたことある。賞味期限の問題あるけど調理不要は強いな。ココイチだかもこういうのやってなかった。甘いものはストレス軽減してくれるしな、栄養価も高いし。被災地でまず必要なのってカロリーだしな。サンキューやっな。メンチカツのやつくれ。ワイらも古着を送った方がええんか。ほう、古着ですか。千羽鶴を添えてバランスもいい。ランチパックピーナッツくれ。ランチパック全種配れよ。全種って地方限定とか含めると500種類くらいあるやろ。公式サイト見たら現在発売中なのは52種類あった。黒糖の蒸しパンうまいわ。放送が田舎のばあちゃん並みに貧相で心配になる。これ食べたい。ランチパック来たら当たり確定や。パンは片手で食えるし素手で触らなくてもええし、最悪開封しなきゃかなり長持ちするしめっちゃええよな。ワイにもランチパック届けてくれ。これは余談だが、ランチパックになぜあれだけ空気が入っているか皆さんはご存知だろうか。実は中のパンが潰れないためにわざと空気を多めに入れているのだ。ランチタイムに食べようとバッグに入れて、いざ食べようと出して潰れていたらとても悲しくなってしまう。それを防ぐためのちょっとした気遣いも本当にありがたい。被災地の人も北海道チーズ蒸しケーキが食べられるといいな。山パンのトラック運転手には災害発生時に積み荷のパンを好きにしていい権限があるらしいが、豪雪で立ち往生した時トラック運転手の判断で付近の車に配ってたり。なんかすごいな。サンキュー山パン。山パンは運送会社に委託しないで自社で運送しとるからこういう判断できるんよな。自分たちが社会的インフラの一部であるという気概を持っとるからこそできる所要やな。こいつらめっちゃ意識高いな。カロリー爆弾の菓子パンもここでは大活躍。明日山崎パン買うたるわ。工場の作業員から搾取して作ったパンはうまいか。パンだけだと喉乾くわ。山崎は地味にお茶やコーヒーやエナジードリンクも作っとるから一緒に差し入れしてくれるから安心しろ。これもまたちょっとした気遣いかもしれないが、困っている人々にとってはどれほど嬉しいことか。こうした経験がなくても、自然とありがとうと言葉に出てしまう。薄皮チョコパン1個減らした分たくさんトラックに詰めるからええな。ファミマの PD の替え、製造山パンで個数は前と同じや。個数しか見てなさそう。ファミマのやつは5個入りだけど1個が小さいから量重さは薄皮4個の方が3割くらい多い。山パン自身に気は草。ふん、素晴らしいじゃん。腹を空かせた子供たちになんとも言えないハンバーガーをお届けしろ。こんないい会社なら従業員も楽しく働いてるんやろな。菓子パン高カロリーや被災時には重宝するやろな。台風6号被害で沖縄の製パンメーカーの木並某山崎パンを緊急入荷ってこともあったな。ようやっとる。珠洲市は今朝の段階で2日経つけど被災者にパン1個しか配れてないって言ってたな。おにぎりとかもグループ会社で作ってるから送ってると思う。過去に配った食料の中にも普通におにぎり入ってるで。災害に備えて備蓄とか普段から言ってても結局ほとんどみんなやっとらんってこと。仮に備蓄してても家や倉庫が倒壊したら取り出せなくなるかもしれんし、絶対使えるわけではないから。備蓄は災害時 99% の場合は役に立つぞ。家ごと倒壊するような例外ならもう諦めろ。単純に備えてても持ち出す猶予なかった人多いんちゃうか。珠洲市は1分で津波来てたみたいやし、輪島なんかも荷物どころか人も逃げ出せずに崩れた家に挟まれたりしてるやろ。災害時ならともかく平和な時から山崎パン食いまくってたら体壊すぞ。ほどほどにしろよお前ら。うるせえよ。まあ仮に食っても1日1個までやな。ワイは菓子パンは食わんからわからんけど。またやっとんのか山崎は。ほんまようやっとんな。政府より民間の方が早いってどういうことなんだろうな。民間なんてスポットでしか対応できん。結局量をカバーするのは中央。調達部分いらねえんだからそら早いだろ。災害発生から1週間後までをなんとか乗り越えさせるのが対応の早い民間で、1週間後からインフラが復旧する3ヶ月後までを維持するのが政府の仕事やな。山崎パンを見下ろししてるのは自衛隊やけどな。当然この辺も手ぶらじゃなく支援物資は運んでるやろうし。配られるパン。子供たち満腹になってしまう。山パンどこにでも出てくるな。大きなハム卵とかいう意識低い系パン。行政も何もしてないわけじゃなくて食品メーカーとかコンビニと支援協定結んでるから民間が物持っていけばすぐ配れるんやで。これは春のパン祭りも大盛況確定や。飢えてて極限の時にどれ選ぶ？シュガーロール、ミニスナックゴールド、子供から奪ってでも食うわ。大きなメンチカツ一択や。コッペパンのジャム&マーガリンいただき。大きなハム&卵や。
ヤマパンのバイトは過去一つらかったけど社会のためになってたんやな。中には山崎製パンのバイトをしていた人もいるようだが、後々とはいえ過去のバイトで辛かったことや苦しかったことが報われることもある。この人にとっては、事実を知ったことでバイトがいい経験であり思い出に変わったことだろう。面構えがちゃうな。地上波で CM 流したら1本200万かかるのに被災地にタダで送ったら SNS で勝手に拡散してくれて好感度で絶大な広告になるから企業戦略として賢い提起。そういう打算もあるかもしれんが基本的に義憤により動いてると思うぞ。みんながみんなお前みたいに心歪んでるわけじゃないからな。能登半島は無駄に広く少ない人口が散らばって住んでるから災害時の支援も大変よな。先端の鈴とか山の方は手が回ってなさそう。SNS で自らアピールせず粛々と支援活動するのは男を感じる。まさにその通りで、男気がありせで語っているような感覚がするのも尊敬する。山崎製パンをはじめとした企業やボランティアなどを見て、自分も普段からそうでありたいと改めて思った人も多いのではないだろうか。さて次は、立ち往生した際に山崎製パンのトラックが積み荷のパンを配れた理由をご覧いただこう。山崎パンは例外です。他社を責めないでください。山崎パンのトラックが積み荷のパンを配れた理由。山崎パンのトラックが積み荷のパンを配れた理由。山崎パンのトラックが豪雪の降った地域で積み荷のパンを配ってることが話題だが、なるほど白ナンバー配送、自社トラックでの配送の強みだなぁと。積み荷が自社のものだからそれができる。今は大抵の企業が緑ナンバー、外部の運送会社に配送を任すので、うんちゃんレベルでこれができるのはむしろ例外。ことが起こったのは2014年2月、大雪のために高速道路で立ち往生をしていた人たちに、山崎製パンのトラックが積み荷のパンを配ったことが大きな話題となった。山崎製パンでは、有事の際には現場の判断で積み荷のパンを配布してもいいという許可が下りており、高速道路の立ち往生はまさにそれに当たるため、ドライバーがパンを配ったようだ。このスレもまた、その2014年2月当時のものである。さすが山パンやで。どんな事情があったにしてもそれで他人様の空腹を満たしたのだから良いこと、ごちそうさん。寒いと余計にお腹減るんだよね。こういうのがあると次の災害でパーナさんが大増殖しそう。さっきニュースやってたけど新潟の湯沢あたりだと一昨日からサービスエリア詰めで動かないとかめちゃくちゃな状況らしいな。山崎パンには国がなんか表彰してもいいわ。山パン深夜便の暴走トラック野郎ぶりは異常。スジャータさんにいくらでも持ってって、とコーヒーフレッシュ配られてもそれはそれで対応に困るな。スジャータはポタージュも作ってるよ。クリープならそのまま舐めても美味しいのに。脂質高いから本当の非常時には良いかもしれない。スジャータの牛乳パックみたいなのに入ってるコーンスープ好き。これから災害が起こりそうな時は山崎パンのトラックの後ろを走っとけばいいわけですね。山パンの凄さを知ったわ。今から超熟買ってくる。おい？画像のトラック緑ナンバーじゃね？緑に見える。緑ナンバーって表記だけでは自社便か外部か判断できないのでは？子会社かもしれないしな。専属なら、ばらまけという教育も可能。白ナンバーの山パントラックも実在はするんだよな。よくわからんな。普通のトラックは客の荷物を運んでる、じゃなくて白ナンバーは買い取って自分で運んでるっていう形じゃなかった？地場を白ナンバーで配送して割に合わない長距離の配送を子会社、緑ナンバーに委託するというのはよくあることだからね。ソースは知恵遅れな。山崎製パンの自社トラックですが、まず大型と小型で違いがあります。大型トラックの場合、主に工場間、営業所への輸送は、山崎製パン各工場の製品管理課所属の従業員が運転手です。輸送ルートが自工場エリアだけでなく日本各地にまたがるので、自社輸送にこだわらず、子会社の山崎物流などの運送会社をよく使用しています。中の人だけど、緑ナンバーについて説明するね。今回の車は子会社の山崎物流の車両。なんで山パンとそうかというと、配送以外の工場間輸送は山物への移管をしていて、今回のは山パンから山物に移籍した車両なのよ。へいへいへい。社員ドライバーはセールスって呼ばれるね。工場間はセールスじゃなくていいってこと？それこそ請負ドライバーだね。それだけセールスさんに求める能力、期待が大きいのかな。冬のパン祭りだったんだろ。なんだ山パンが言ったんじゃなくて全くの部外者が言ってるのか。パッと見は山崎製パンの関係者が語っているようにも思えるが、実は過去に物流界隈で仕事をしていた人で山崎製パンとは全く関係がない。ただ山崎製パンが、自社製品を白ナンバートラックで現場に運んでいる理由は長年の疑問とも書いており、当時から山崎製パンに対して取材をしたくて仕方なかったようだ。山パンは事業規模から考えるとただの大手食品メーカーなんてもんじゃないからな。連結で1兆円近い売り上げあるから。
山崎製パンに確認すると、阪神大震災や東日本大震災などの教訓もあり、緊急時での食料支援は会社の使命として行っているとのこと。ただ、特に独自判断で配布していいとした規定があるわけではないそうです。配布についても配送のドライバーからの連絡を受け会社として了承したものなんだとか。ただし、商品を届けることができない販売店が多いのも事実で、ネットでの称賛する、リアルアンパンマンといった反応に対しては、会社としてとりわけコメントはしないとのことでした。山崎の工場の前を通るのは好きだ。焼きたてのいい匂いがするんだよ。山パンはナンバー緑と白混在してるよ。ほうほう、これは言っとかないとアホが騒ぐもんな。山崎パンの好感度は上がるが配らなかったからといって他のパン屋の株が下がるわけでもない。たかだかドライバーが取引先の荷物をよく勝手に配れたなって思ってたけどそういうことなのね。まあ、そうは言っても会社に地配による配送先への連絡や代理配送の手配をしてもらうために真っ先に連絡したのは想像できる。その時に現地で配る了承を受けただろうけどね。そもそも連絡が取れない時は独自判断を許されてるって話だろうから。山パンってたまに赤帽使ってなかったっけ？赤帽チャーターは困った時。それは送り忘れとかがあった時、よく知ってるね。こういうのを、教訓が生きたって言うんだよな、称賛されるべき。山パンさん、買って。これ現場でもらった人は感謝してるだろうな。他社をけなそうとは思わないけど山崎パンの社としての姿勢には好感。ダブルソフト大人買いしてくるわ。株価上がりすぎはロタ。春のパン祭りは盛り上がりそうだな。上がったのは株価だけでなく評価もだろう。だがこうした周りの評価にこびず、自分たちのすべきことを長年成し続けている山崎製パンは、本当に日本の誇りだ。さて次は、そんな山崎製パンの有事の働きに対して、異を唱える人が現れたという話題をご覧いただこう。自然派飲食店さん、山崎パンは売名、添加物まみれのものを被災地に救援送るのはおせっかい。迷惑なおせっかいで、売名だと思います。体力、気力を奪われる災害現場で、空腹感を一時的にしのるだけで、むしろ体力、気力を削ることになる添加物まみれの超加工食品。これで称賛を浴びる山パン。よくできてます。被災地をはじめ、有事の際に即座に動く山崎製パンに対して、SNS でありえないほどの失礼な物言いをしている人がいる。人助けを懸命にしている人たちに対してなぜこうしたことが言えるのか、正直理解したいとも思わないわけだが、スレミンたちはこのことをどう捉えているのだろうか。店主。スリーアウトってところか。案の定報復と言わんばかりに晒しまくっているので、さすがに一部画像をカットさせてもらっている。何がスリーアウトかは、後々のスレミンたちの会話でお察しいただきたい。添加物を上回るほど無添加をばらまいたらええやん。添加物のおかげで腐りにくいんだが、むしろ被災地に最も適した食品である。パンって消費期限短くね。配ってるのがなんだかは知らんが。山崎のはマジで腐りにくい。しかも真冬の能登半島なんて外気温が冷蔵庫並みなんじゃないか。そもそも山崎のパンは清潔な環境で作ってるから種菌がいない。腐りにくいのは当然。案の定で腐。空腹感って一番きついやろ。いや日持ちするパンじゃないと困るだろ。水戸の食いもんにケチつけるやつほんま嫌いやわ。恵まれた生活してるから言えるんやろ。有事の際に添加部がとかよく言えるわ。こういう連中はなんで気じゃなくて気を使うんだろうな。うちは消毒液なしのアピールは頭おかしい。必要かとかじゃなくアピールポイントとしてずれてないか。被災したことあるのかね。俺は中学生だったけど飢えて、無と思った。ようやく来たコンビニのおにぎりと味噌汁泣きながら食べた。添加物のおかげで長期間保存できてることを忘れてやがる。黙ってたら潰れるから尖っていかんとな。自然派はどういう過程で生まれるのか気になる。陰謀論者は惨めすぎて気づいてる自分に酔うのが良いんだろう。添加物を批判する割に髪染めはする不思議。一昨年の新潟の時のやつやん。炎上して謝罪したやろ確か。 X のプロフィールにそのこと誇ってるやつが心から謝罪してると思うか。このスレが上がったのは2024年の1月だが、例の発言自体はどうやら過去に新潟が大変なことになった時のものらしい。これが改めて挙げられることで、当人が知らないうちにまた炎上するような気がしないでもない。ただこればかりは、同情の余地はない。ガキの頃東海豪雨を被災したけど差し入れで食った吉野家の牛丼、そううまかったな。なんならちょっと暗いカビ生えててもそこの部分だけ取り除いて食うわ。空腹には抗えんよ。こんなやつほんまにおるんやな。ビーガンもそう思います。添加物に対していつまで昭和の価値観でいるんだろう。こういうこと言ってる人が先発してるのどういうつもりなんやろな。原発反対してる奴らがタバコ吸うてるのと同じよ。プラとか洗剤とか河川はええんか。水道水は消毒しとるけど大丈夫なんか。今回の売名は活動自粛に反論してる感じなんかな。自分らの商売への影響もあるし。
こいつらが被災したら即が、するな。百歩譲って山崎の添加物が害としても文字通り生きるか、ぬかの時に気にすることとちゃうやろ。山崎への謝罪がこれやけど、金稼ぎ優先の山崎扱いしたままじゃね。こういうラーメン屋とかホストクラブとか文章の書き方知らん奴が書いたインディーズ謝罪文受けるよな。謝罪文に対しても、スレミンたちの冷ややかな視線は変わらない。皆さんも普段 SNS などでの発言する際には十分に注意してほしい。人の信用を落とすのはとても簡単だが、そこからの信用回復は相当難しいというのがここを見ていてもよくわかる。贅沢言ったんじゃねえぞ。添加物まみれだろうがとにかくカロリー摂取せなとう？してしまうわ。話題にした時点でこの店主夫婦の勝ちなんやで。昼飯毎日山崎の惣菜パン食ってるけどわい、なんか。売名も何も、山パンは311や他の大きな災害が発生した場合に国から真っ先に緊急食料支援要請が飛んでくる企業なんや。取り扱い量がでかいからすぐ出せるんやろな。全国に自社完結の流通網持ってるのがでかい。これがないと事故った海保みたいに一回どこかで集めてから輸送してそこからばらまいてって手順踏まないとあかん。こいつオーブンで焼いて食べるのしこ。好きすぎてもお嬢相手も打てる呼び方。山崎なんてみんな知ってるやろ。今さら売名の必要なんてないよね。YouTuber などの個人が被災地入りするのはボランティア募集などが開始されてからにするべき。そうではない段階で被災地入りするのは迷惑行為。これな、ただでさえ僻地で経路が限られてて、しかもそれが寸断されてる箇所の手前から渋滞作られたらたまらん。自分が被災したとしてホワイトデニッシュショコラ持ってきてくれたら泣いて喜ぶわ。必死は回路使うとしてたけど、当地までの道のりは結構きつそうやな。ヘリ使うんやろけど。仮に被災者がこんなこと言い出したら担当者はぶん殴っても許されるやろ。贅沢言ってんじゃねえ。山崎とか冷凍パン生地とかでも街のベーカリーに入り込んだりしてるらしいから、叩くと同業者からも嫌われて都合悪いんやろな。無添加は勝手にやればいいけど、それと衛生面は別やからな。汚い場所で作るとすぐカビ生える。飽食の時代ゆえのヒステリーやな。有事の際にこんなこと言い出す奴がいること自体が世も末。素人にできるのはまず寄付ってのにはいろんないけど、やたらと窓口になりたがる人が湧くよな。結果的にこの人の悪名が高くなってるのくさ。飲食店やっててそんな認識って、逆におっかなくて行きたくないわ。工場製造添加物はむしろ安全だと証明されたばかりなのに。変な奴の作ったパンより俺は山崎商品を信用するぞ。山崎パンなんか売名する必要ないほど名前知れ渡ってるやろ。2年前なのか、これからも山パン出動するたびに叩かれるんね。一時的にでも空腹をしのぐのが一番大事だと思うんだけど。千歩譲って被災地域の人間が言うならまだしも何の影響もない安全圏から石投げるの本当本当ダサすぎんか。売名はお前だろ。ワイも小麦製品自体なるべく食べないようになってるけど、こういう時は別やろ。この世から添加物をなくしたらが、じゃが、そ増えるで。じゃあお前が代わりに無添加のパンを支援してやれ。マフィンの時に添加物より腐る方が危ないってみんな知ったじゃん。こういう時こそ添加剤で腐らないもの送るべきやん。これでよく商売人になろうと思ったな。ナタリー・ポートマンとかリーガン初めて一気に美貌を揃えたからな。こいつと味の素料理研究家戦ったらどっち勝つんやろな。ベーキングパウダーも添加物提起。非常時の飯とかとりあえず腹膨れりゃいいし別にええやろ。コンビニ弁当食べ続けると体調悪くなったから言ってることはわからんでもないがな。自然由来のもの以外全てあって風潮どこから広まったんや。元は間違いなく自然主義野郎しかなり昔からある思想で特定むずそうやな。何が立ち悪いってデマなのに、その界隈ではデマではない事実と信じきってることなんよな。いくら国や自治体やマスコミがデマですと言っても嘘ついてるとか言って聞く耳持たないところが厄介。食うものにすら困ってるわけで被災地の状況理解してないな。無添加のパンを被災地に持って行ったら次の日にはダメになっとるやろ。山崎知らん日本人なんか 10% もおらんやろ。逆張りってどこにでもいると再確認できる。最後の最後まで非難が相次いだが、頑張っている人たちに対して常に尊敬と感謝の念を持って、これからも接していきたいものだ。最後までご視聴いただきありがとうございます。皆さんは山崎製パンをはじめ様々な人たちの陰の努力や活躍をご存知でしたか？そして動画の感想もコメントいただけると嬉しいです。この動画が気に入っていただけましたら高評価とチャンネル登録をお願いいたします。